義雄作曲「ウェルカム」をお送りいたしました。続いてはアルトサキソフォンの音色をお聴きいただきましょう。アルフレッド・リード作曲「バラード」をお送りいたします。1956年に作曲されたこの曲はニューヨークで活動していたクラリネット兼アルトサキソフォン奏者のヴィンセント・アワードのために作られた曲です。アルトサキソフォンは吹奏楽はもちろんのこと、ジャズバンドにも欠かせない楽器で、オーケストラでは特徴的なサウンドを演奏したりと幅広く活躍していますので、皆様にも馴染みのある楽器かと思います。サキソフォンは金色の見た目から金管楽器と思われがちですが、1940年代にベルギー出身のアドルフ・サックスという楽器職人が開発した木管楽器です。これから演奏するバラードは、そんなアルトサキソフォンの華やかで柔らかく充実した音色を楽しめる美しいスローバラードです。それではソリストを紹介いたします。アルトサキソフォン下田夏美陸士長です。